はい、皆さんどうもこんばんは。ゆーゲームチャンネルです。皆さんね、ご機嫌いかがでしょうか。僕はね、いつも通りぼちぼちやってますわ。でね、今日なんですけど、久々にね、モンストのまた動画を撮ってるんですけど、今日の9周年のデイワンのモンストニュースで急遽発表された窓マギのコラボが来てるんですよ。早速ガチャをね、引いていきたいと思います。で、俺正直窓マギ知らないんですよね。なんか歌は聞いたことあるけどね、よくあの音割ったとかで替え歌にされてる方がメインだけどまあそれはちょっと関係ないで引いていきたいと思うんだけど、でも今回一番の当たりはやっぱこいつだよね。マドカのアルティメットマドカだね。こいつもう友情がぶっ壊れてるもんね。貫通ターゲットロックオン初撃破ってあのどっかの新キャラのね、新友情なんですけど、そいつ持った砲撃型で闇属性キャラも持ってる。でこれが超マインだったらまあぶっ壊れだったんだけど、でもアンチ元素核とアンチ魔法陣持ってるんで、まあ今時のクエストにはいけるかなってことで引いていきたいと思います。いや、マドカは一体を確保したいね、正直。あー、ごめんなさい、間違えちゃった。これ4話か同時に引いてるからさ、なかなか難しいんですよ、これ同時に。あー、ほらほら、指がさ、そんなに手が大きいわけじゃないんだけど、で音はね、正直ごめん聞いてないから確定やった。あー、ごめん、ずれたわずれたわ引っ張るタイミング同じにしたかったのに。はい、ということで、まあ割れればとりあえず最初はね、星4とか5が多いの。あー、何これ確定だろ、もしかして。そうで、うわ、確定だった。でこれは星4、あれ待って、星6だ、やべえ。え、いきなりめっちゃ出るやん。ああ、こいつらは星4、5だね、こいつらはね。わ、でもいきなり出たな。まあでも、あれまた割れたな。あれ結構出いいのでは。ああ、まあまあ、ああ出た、マドカじゃないけど、もうこいつの名前知らないんですよ。いきなり割れたな、メイン。いや、マドカが出た。あー、そいつかー。多いなー、多いなー。いや、マドカが欲しいんで頼む。あー、まあ、とりあえず星4、5だよね。こっからまた割れる可能性があれば、可能性あるけど、マドカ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 出ねー。あー、そうね、サクラ、アンズか、こいつね。あー、でもとりあえず2体はキャラ確保できたけど、俺が欲しいのはね、マドカなんですよ。いや、マドカが出なきゃマジで。いやー、しかもさ、もう、コラボ来るさ、あれ多いよね、頻度が。ワンピースやって、この間なんか変な戦隊ものやって、で、またコラボでしょ。いや、頼む、割れろ、割れろ、頼む、おい、やばい、なんだこれ、ゴミか。おい、一発目だけなの。いや、キモい、キモい、キモい。あー、星玉溜まった。頼む、頼む、キュッピン来い、キュッピンねえな。マジかー。でも、新確定演出は見れたな。まあコラボ限定演出と言ってもいいんだけど。おい、うわー、またかよこいつに。しかも同じ端末に来んなよ、2体目、ホムラちゃん。いや、マジか、渋いなー。あとね、30連、これ30連目だね。いや、渋いな、マドカが出ないの。追いマドカはしたくない、マジで、正直。もうしんどいから。本当に溜めたオーブないで終わってほしい、本当に。もう。モンストも課金してるとね、ほんとに、キリがないってこと、俺も散々よく分かったんで。いやー、またあんずか、え？窓が出ないんだけど、やばいぞ、これ。しかも、なんで同じ端末で同じキャラが出んだよ、ほんと。キメえだろ、マジで。ほんと、さすがにキモい。あと20年ですね、残り。いやー、来る、引けるかなー、これ。窓が1体でもいいからね、引いときたい、マジで。アルティメット窓がぐらいしか、ここはまた確定、また来た。あ、普通の確定かよ。なんだよ、王冠確定か。でもまあ、望みはある。頼む。頼むぞ、割れろ、割れろ。いや、割れなそう。割れなそう。お、割れた、割れた。これ、マドカか、どっちかだな。どれか。またホームラン。おぉ、アンズ出すぎだよ。おい、出すぎだった。あー、来た。あー、うわ、来た、マドカ。やっと来た。てか、待って、アンズ出すぎちゃって、もう、やばいんだけど。なんで2連続出てんだよ。この端末でも出てんの、全部出てるじゃん。やばすぎだろ。キュピンコ、いや、窓が引けたのは、でもメインで窓が引けたのはでかい。うわー、危ねえ。けど、やばくないこの肩より3体も出てんだよ、ここだけで。窓が、うわー、もうなんか全然関係ないやつら。ブレイクと、なんだっけこいつら。ノイズ・バインシュタインとか。いや、やばいな。いや、マジ、アンズ出すぎだろ。一番いらねえんだけど、ほんとに。頼む、最後。もう一体ぐらい窓が引ければ嬉しい。頼む、最後のラスト。
いや、吠えたな。でも40連目で1体確保できたのはでかいかも。でも今回あの窓か狙いで引いてる人が多分一番多いと思うんだよ。頼む、もう1体ぐらい、もう1体ぐらい頼む。うわー、もうなんかコラボキャラも、うわー、もうね、お前頭皮、お前さっきもサブで出てたろ、ふざけんなよ本当に。マジでなんなの本当に。アポロンとか久々に見たな。しかも持ってるキャラが多いんですよね。はーい、はい、という感じで50連はこんな感じでしたね。とりあえずメインで1体アポロン、アポロンじゃねえ、アポロンはいらねえバカ野郎。まあ、とか引けたのはでかかったな。うん、でホムラちゃんもサブでは引けてるから、うん、まあいいかな。まあ3方向で強いけどね。で暗示に関してはマジ他の端末で出すぎ、本当にこいつそんなに俺使えると思ってないんだよなこいつも。うん、もうどう見てもさ、これはもうマドカ一択なんだよね。まあ、神化の方だけどね。俺、この間の新キャラ出てなかったから余計欲しかったんだけど、一体か。まあ、ちょっとまたオーブ、溜まったら引くかもしれないけど、まあ、とりあえずこんな感じで今回は終わりたいと思います。まあ、ちょっとね、みんなはね、マドカは引けるんだったら引いといた方がいいから。うん。ということで参考になったりね、ちょっとでも面白かったら、よかったらチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。またみんなのね、あのチャンネル登録が僕の励みになるし、あのチャンネル増えてきたら皆さんに、あの還元できるようなこともしていきたいんで、よろしくお願いします。じゃあまた次回の動画でお願いします。ありがとうございました。